バッチリ。さあ誰がいっちゃおうかな。いっちゃおうかな。手厚く歓迎されましたよ。やっぱ僕は全然経験したことないんで、ホームで3500人っていうのはその中で早くプレーしたいです。先週もプレーできなかったんで、なんとか開幕に間に合ってよかったです。ダーツアリーナどうすか？めっちゃいいっすね。あれがいいっす、あれが。
to me, just one sentence is unacceptable and unprofessional, and that's why we go right now to practice. はい、言えることは一言だけです。今日のパフォーマンスには許されるものではないですし、本当に良くないというところで、だからこそ、最後試合後コメント残しましたけど、チームとしてはこのまま練習に入ります。お近くの品台発販売まで。
本当にこうやってたくさんの人に来ていただいて、皆さんの応援というのは本当に僕らに届いているし、それに応えられなかったことを本当に残念に思っているし、そうですね、まだまだすごい今苦しい状況ですけど、これから僕らはもっともっと良くなると確信しているし、そうなるようにこれからも練習も試合もどんどんハードに取り組もうと思っているので、今はすごく苦しい時期ですけど、これからもずっと離れずに一緒に戦ってもらいたいです。本当に、次の試合も絶対勝ちます。応援よろしくお願いします。ありがとうございました。もちろん、ね、8割勝利するっていう僕らが言ってる以上はもちろんそれを目指しますし、でも本当にやっぱり勝負事である以上は負けるときは負けるのはもう当たり前だと僕らも思ってますし、でもなんていうんですかね、なんかこんなにまだめちゃくちゃやばいって思ってるわけでもなく、やっぱりどうしても前も何かで言ったかもしれないんですけど、公式戦やっぱどのチーム初公式戦まだやっぱり開始スタートダッシュがうまいこといかないチームっていうのはあると思うんですよ。それは絶対にやっぱりそれがやっぱその公式戦のそういうものだと思ってますし、僕らは多分今それにちょうどはまってしまっていて、もちろんこれを言い訳にするつもりもないですし、してはダメな立場の人間なんですけど、でも本当にこれがちゃんとがっちりはまれば本当に僕らが勝てるチームだと思っているので、本当にあと少し何かをつかめれば確実に8割勝利ができるチームだと思っているので、そこをどんだけ早くそれをつかめるかっていうのが勝負の鍵なのかなと思ってます。やっぱり僕はプレーで引っ張る部分がやっぱり多いだと思いますし、本当にね、これから本当にまだ始まったばっかり、本当に3連敗してしまってますけど、まだ逆に今56試合まだまだあると思うので、これからも応援お願いしますって感じですね。ありがとうございました。ありがとうございました。お願いしましょう、来週から。いや、もちろんもちろん。お疲れです。